前回宿題になっていた高速のインターチェンジはこんなになりました。乗り口がね、上下で違う風になってます。ちょっと進めますか。これね、前回やったここの渋滞が少しは緩和してくれるんじゃないかと期待しているんですが、めっちゃ渋滞してます。なかなか難しそうだな。あ、なんか分断されちゃってるけど、これはあれか、道路増やしたからかな。あ、この人たちずっと来ないない。ああ、消えた消えた。なんだよ、驚かせないでよ。はい、どうもマグマグマグロンと申します。はい、じゃあやっていきましょうかね。この高速道路の循環が完成して今こうなっております。まあ、次から次へと車が来る気配はないわけですけれど、今回は、前回ね、本来油のところまで町を大きくしようっていう話だったんだけど、ここね、これをやろうっていう話だったんですけどね、全くなんか話がそれちゃってですね、高速道路をやるっていう話に変更になっちゃったんですよね。このぐわーっとここまで、ほら、こうやって見るとすごいね、この高速道路ね、こんなになってんだよ、ほら、うわー、前傾、こんなに高速道路がつながってるんですもんね。はい、じゃあ今回こそやっていきますよ、ちゃんと。なんか諸問題が起きてるけど、犯罪、ああまあ警察ないしな、それは犯罪も起きるわ。よし、じゃあここら辺からちょっとやっていきますか。この油をどう攻めるかだよね。すごい、今邪魔だな。これをつなげたいよね。やっぱこれ邪魔だな。ってことはこれでつながなきゃいけない？ちょっと斜めっていうのが嫌な感じだね。はい、無理やり。こうしないといけなかったね。うわー、めんどくさい。これをさらに輪グリーンとこう、ここにくっつけるわけだね。いやー、すんげえへんてこ道路の上でこれ下通したりして通んないですね。あ、そっか、こっちからもつなげなきゃいけないのか。よし、じゃあちょっとこんな感じ。うわ、やだな、俺これ。やだな。もっと上の方からワグリンとしますか。やだな。何をやってもやだな。まあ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 、いいか。で、ここも、ここバスレーンにする必要ねっか。あるな。よし、じゃあちょっとここもバスレーンでくくりますか。はい、もうこれで全部合体。
よし、これでまあうまくいきましたね。あとまた、どこら辺かでね、ちょっとこう、いろいろやりたいですね。おお、何、もう来んの？あなたたち。すごいじゃない。え、この人たちはどこに行くんだ？信号あんの？こう。信号あるみたいですね。U ターンしたけど。え、つい乗っかっちゃったの？ 何してんの、この場、変な動きを。あ、ここのゴミを取りに来たのかな、もしかしたらね。よし、じゃあまあ、あ、そうだ、俺オープニング撮るの忘れてるじゃん。高速道路のどのこうのなんか別にいいのよ。天文台とを作りたい。で、天文台はここら辺かな。ちょっとね、学校のそばがいいな。ここ学校があるね。堂々と家を潰していくというね。これがマグクオリティだ。しょうがない。さあ、どこにある天文台は？なんか、建物の形で分かったよね。これか。あ、あんまり大きくないじゃん。ん？何がある？これ。あ、小学校があるのね。これは潰すわけにはいかない。でも、小学校の隣に天文台があるなんて、素敵じゃない。でーん。おお、喜んでる、喜んでる。大砲みたいに見えちゃった、今。なんかゴミ箱が中に見えるけれど。はい、これが天文台です。素晴らしい天文台ですって書いてある。ただ、学校の景観悪くなりそうだけど。よし、で、次が美術館。なんですかね、あれ、本当にある美術館なのかな、これ。水族館の、水族館も建てるか。水族館どこにしよっかな。海沿いがいいよね。ここら辺なんかほら、なくなっちゃったもんね。本当は観光の場所だったんだよね、ここね。申し訳ないことをしちゃったな。じゃあ、水族館。でっかくね。思いのほかな感じだね。あららららこんなでかいのか。海沿いは無理だね。どうしよっかな。これギリ入れそうだもんな。建物が消えていくわけだから、ちょっと一時停止しとこうかな。これでいいんじゃないの？でっか。これはちょっと道路つくの大変だな。ああ、結局家潰れちゃうんだね。で、こんな感じだ。あ、じゃあ、ほとんど潰れたね。はい。というわけで、これが水族館でーす。子供たちに大人気の水族館です。あ、もう車がいっぱい止まってる。やべやべ、あちこちの建物潰しちゃったからね。直しとこう、直しとこう。あちこち潰れてってるね。道路と隣接してないから潰れてってんだね、あれね。はい、ここに建て替えてね。大丈夫。あと水族館があるから、立地条件いいから、ここ。はい、じゃあ次、水族館はね、おまけだったんだけど、次は、
マム。どういう意味なんだか分かんない。これ本当にある建物？これマム近代美術館。意識の高い市民がアートを求めて来訪します。でね、ちょっとね、文化的なものをね、あのどこかにね、一括でね、ドカッと置きたい場所があるんだけどね、ちょっと今のところまだね、それをね、想定してなかったんで、適当なところに建てちゃって、後で移転します。適当なところ。まあ、ここにずっと置きっぱなしにはしないと思うんで、後々ね、これは移動させるつもりです。あ、なんかもう結構高速降りてみんな上に登っていくね。まあいい出来栄えだ。で、これで確かね、今ね、あの、あれなんですよ、電気がね、ほら、核施設、核、原子力発電所がね、2基稼働してるんですけど、それでももう少しでね、電気やばいんですよね。なので電気がやばいのはまずいんで、そろそろなんとかしなければならない。ただそのなんとかする材料がもう一個増えたんですね。原子力よりやばいような気がするんだけど、これはゲームですからね。それがこちら、核融合炉。核融合炉が稼働すれば、星々の力が手に入り、エネルギー問題は解決です。放射性効果物やその他汚染を恐れることなく、膨大な量のクリーンエネルギーを提供しますと。大きく出ましたね。よし、じゃあこの、なんていうんですか、こう見て見ぬふりができるドリームアイランドで建てていきましょうか。大きさどれぐらい？あ、結構思ったよりちっちゃいんだね。じゃあこれ、普通にここら辺にドカッと立てちゃってもいい感じか。ほら、大きさ的にここ入るね。これは家だったのかな？ほら、入るもんね。じゃあ、原子力と、埋め立て地のど真ん中に、核融合炉、えい！ヒューズが飛んだ。トロフィーを獲得しました。うわ、何これ、なんか動いてるよ、ほら。なんかめっちゃ動いてる。ミステリアスパートナー2号。都市全体を満たすほどの電力を供給します。1万6000メガワット。は？原子力600ですけど。え？ 1 万6000は多すぎね？ゼロ2桁って違う。あ、何倍とかってレベルじゃないのね、もうね。もう緑マックス。これでもう、あれだね、あの、発電所潰してもいいぐらいかもね、下手するとね。うわー、なんかすごいのができちゃいましたね。ちょっと、どういうサムネにしますか。後ろの核融合炉もちょっと映しつつの、斜め上がいいっすね、やっぱね。これぐらいがいいっすかね。下に G 入れなきゃいけないからね。はい、じゃあこれでサムネにしたいと思います。はい、今回はね、これがサムネになるでしょ。はい、じゃあやること、戻ろう。油ですよ、今日は。核融合炉やった後、油取りに行くってなんか、近代的なんだか古いんだが。はい、というわけでね。はい、道路完成ですね。
いつもの行き止まり道路を含むマグのヘンテコ道路の完成でございますが、この色が変わってるところが石油になるわけですから、当然区画を整理していきたいと思いますよ。残念ながらね、この区画のところだけにしないと、他もね、あのオイルの工場が建っちゃうらしいんで、ほんとここだけ、この道路の中だけで収めたいと思います。こんなとこですかね。これだけですか。結構寂しいな、寂しいなこれ。石油になりますね。ちょっとトックとかもなんかやっておきますか。どうすんだっけ。ちょっとね、久しぶりなもんでね。ね、本当に条例。まあね、オイル工場で火事なんか起きたらダメだからこうしようかな。禁煙だね、それはね。よし、そんな感じでいきましょうかね。で、タイトルは、サカツクやってる人なら聞いたことがあると思うんですが、知らない人は全く知らない。そして、下手すると、モデルの名前もわかんないかもしれないね。あ、ちょっとこれ開業嫌だな。この開業嫌だな。まあいいや、油の萌一、レアンドロオイルでいきたいと思います。まあ、油の萌一ってのはね、今、チェルシーのオーナーをやっている、アブラモビッチさんの、アブラモビッチさんをサカツクで出したらこういう名前になったってやつだよね、確かね。まあ、あんまり、そこら辺のツッコミはいいですよ。ね、よし、じゃあ色塗りもしていきましょうね。で、ここら辺は、ちょっとね、全部工場街にするって決めてるので、ただね、今までの傾向と対策から考えると、ちょっと、なかなかね、工業とかも意外と発展しないっていうことがよくわかってるんで、まあダメ元ですよね、もう完全にね。なかなか小刻みになっておりますね。まあマグはそういう作り方をしちゃってるんでしょうがないんだけど、塗るの大変だってことをね考えないんだよな、そういう時はな。ねえ、本当に人どこに住むんだよって感じだね、これね。うん、人はね、住まないんだ、ここら辺は。ふはははは。とにかくね、で、その周りにね、お買い物していただくためのこういう。商業施設をね、ガンガンにこう、置いていこうかな。多少の色の間違いはね、もう気にしないんだよね。はい、というわけでね、色塗り完成です。色塗りはこんな感じになってるんですが、ちょっとね、ここら辺はね、さらに、この家とね、隣接しちゃうんで、この間にね、いっぱい特殊施設、また作っていきたいなと思います。で、今思ったんだけど、水やってねえよな。水もやってねえし、電気も通ってないけどね。まあ、ここら辺をやってないのは、いつものマグクオリティだ。ちょっとね、カクカクしてるかもしれないけども、いよいよ15万人都市ともなるとね、カクカクもしますよね。パソコンじゃないからね。最初の頃はね、あんまり気になってなかったんだけど、ちょっとね、カクカク具合が深刻になってきましたね。まあ、だからこそパソコンでやるゲームなんでしょうけど。さあ、ちょっとね、電気も通していきたいね。まあ今はいいか。まだ建物できてないしね。はい、じゃあこんな感じになりましたと。よし、じゃあ、新しい都市を作ったらね、必ずやんなきゃいけないのが、ゴミ問題ですよね、やっぱりね。で、ゴミ問題をギリギリまで省くつけたいよね。
ここら辺置けそうだな。そう、こういうのを気づいてから道路を壊すっていうね、もっと早くからそういう仕組みになるように考えとけばいいのにね、考えないんだね。申し訳ないね。基本的には後付けなもんでね。こんな感じかな。よいしょ、こんな感じ。学校とかはまだいいでしょう。レッド保存なんかいらないよね。で、消防本部はね、もうど真ん中に欲しいけど、ここに欲しいね。うん、やっぱりさ、一番こういうところが狙われるだろうからさ。そう、こういうのをね、一個ずつ一個ずつ作ってやっていきましょう。学校はいらねえやな。あれ、さっきの何だったんだっけ？病院の施設か。じゃあ墓地。墓地はこっちでいいよね。俺にギリギリに立てちゃえ。で、まあ、地下鉄とか電車とか、あ、地下鉄ね、あとバスね、そこら辺はこれから動画外でやっていくと思いますが、今回はさらに油田のそばにですね、油っぽいの、油っぽいのって何かわかんねえけど、やっぱ電気自動車なんか油っぽくないですか？油っぽいよね。電気自動車ここに建てちゃおうか。あった、電気自動車工場。これで少しね、なんかすんげえ出てってるけど、こっからさ、こっち行くのやめてくんない？あの、自分たちのところだけ完備してほしかった。まだ作っちゃいけなかったのか、じゃあこういうのって。自分たちのところで管轄してくんねえかな。じゃ、これの隣に自動車部品工場。あ、やべ、これ通れなくなっちゃう。通れた。危ね危ね。おし、まだなんとかなったぞ。よし、これで、これはね、あの DLC のやつだよね。はい、自動車部、電気自動車工場、直接購入することもできるそうですよ。あ、立地条件悪いとこに建てちゃったね。あと何かある？ロボットなんか魅力的じゃないでしょうか。ロボット工学。うわ、またダメなのね。横っ面には無理なんでしょうか。そう、そういう形、そういう形。これでいくぞ。で、ホワイトベース、駅前だったら観光客も来るかな。はい、結局ここは全部一区画地区にしちゃいましたね。レアンドロオイルはここ長っぽい、ここ全部全域に達しております。あ、うん、まあいいか。こっちどうしよっかね。まあいいか。まあここら辺外周にわたって全部にしようかな。この高速までにしようか。ここら辺も全部レアンドロさんってことにしちゃいましょう。ああ、開業は変わらず。
あ、ちゃんとあれじゃん、もうオイルできてんじゃん、ほら。パーフェクトプラスティックス、最高レベルです。あれ、でもお前らどこから来たの。あれ、なんかすごいね、従業員がマックスに揃ってる。いやいやいや、そんな優秀な人たち来ないといけないんだ、油って。ね、これちょっと今停止中ですけどね、稼働させたらみんなね、どっか行っちゃったらね、あの、稼働させないようにしました。あ、家もできてる。そうね、働き手もいないとダメだからね。うん、いい傾向でございます。さあ、今回はね、ここまでにしたいと思いますが、次回は、今度こっち側に攻めていきたいと思うんですが、ここも、工場街になる予定ですね。ちょっと久しく工場をあまり作ってなかったんで、あの、下手すると実績解除ができなさそうなんで、ここも工場にしたいと思います。これって工場でいいんだと思うんだけど、どうでしょうかね。ちょっと場所をどうせなら見ていきましょうか。産業って書いてあったんだけど、オフィスでもいいのかな。オフィスはやっぱりダメだよね。工場じゃなきゃダメだよね、これ。あれ、どこ行った。これが建設した産業区域が3万なんですけど、まだ、まだ半分しかないんですね。ちょっとこれ少なすぎるんで、ここら辺をね、工場地帯にして治るもんなら治りしたいなーって思っております。1万4000円って結構少ないけどね、やっぱオフィスは含まれてないかな。まあ、なんだかんだ言ってね、家が一番多くなっちゃうのはしょうがないとはいえ、半々ぐらいになると思うんだけどな。よし、じゃあ、まあ、今回はね、ここまでにして、次回はここ、工場地区。で、こっち側を家にして、こっちはね、こっちで別の特区にしようかな。ここはもう家だらけにして、こっちで働き、みたいな感じになるべくしたいなと思っております。ではでは、今回はこの辺で、また次回お会いしましょう。じゃあねー。さあ、次はどのモニュメント開こうかな。